解体しながら気づきました。これ多分関根さんの分娩策だと思うんですが、こういう縦のこうなんだろう、柵溝すのこ、こことここが高くてここが低いんですよ。ここの段差は一緒なんで、ここに足が引っかかる感じになってる。ここは高い、だからここちゃんと、それしかも互い違いになってて、こういろんなとこに足が引っかかるようになってる。へえ、うちのはこうはなってなくて全部が同じ平らだったんで結構足を滑らせましたけど、あ、これは考えて作ってあるんだ。はい、初めて知りました。よいしょ、これで。いえ、よいしょ。はい、なくなりました。これを、堆肥車に持っていきます。